やるな。世の前から消えずれ。やるな。傷を癒したまえ。剣となれ。
やるな。乱世を滑る覇者の見せてみよう。ソニアみなぎってきたぜ。どうしたコムス。うるさい。もう諦め。ボーゼル様のやめるんだソニー。お兄ちゃんが。風のごとき軽さを。我が命に従いその姿を現す。剣となれ。気を集え。我が命に従いその姿を現す。哀れな息子。ボーゼル様の悪口。やるな。
一撃に可能。やめるんだ。どうしてよ。それは違うぞ。奴はお前に。私は。それは違うな。でもソニア。陛下、今回の働き予定よりかなとなると、休む暇すら。分かっております。お待ちください。いい日な。さあ行くぞ。今度こそボーゼルを倒すんだ。皆もよく戦ってくれたぞ。闇の拠点ベルゼリア大陸。先兵隊として炎龍氷龍の両兵団が大半の魔物を掃討していたため、